囲碁白道君による変奏曲をお送りいたしました。ここで簡単にですね、段の紹介させていただきます。私たち桶川市民吹奏楽団は、駅の反対側にあります、桶川東公民館を中心に活動しています。基本的には毎週土曜日の夜にですね、一番大きな大会議室っていう部屋をですね、使って大体この人数ぐらいで、演奏しています。本番近くになったら日曜日等にも練習しておりますので、見学等もですね、随時受け付けていますので、興味を持たれたら、ぜひいらしていただければなと思います。今日の本番の他にですね、秋口にある器楽祭ですとか、3月に定期演奏会もこちらのホールで、開催させていただきますので、またですね、どちらかで、宣伝等をご覧になりましたら、ご来場いただければなと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。それでは、本日桶川市民吹奏楽団最後の曲になります。次にお送りしますのは、スクエアの名曲オーメンズオブラブです。めったにこんな元気な曲うちの団やらないような気もしなくはないんですが、ぜひですね、このイベントの最後にですね、いい気分になってお帰りいただけたらなと思いますので、よろしくお願いします。ではどうぞ。